ミュージックプールをご覧の皆さん、こんにちは。そしてはじめまして、ダイルでーす。まずダイル、メンバー紹介、お願いします。はい、ドラムやってます、サトシです。ベースギターの翔です。ギターの翔です。ボーカルのスタです。まずバンド紹介を、はい、チョビに。はい、それではですね、バンド紹介、バンド紹介ということでそうですね、ロックとデジタルをすごいなんか見せちゃう感じで、すんごいなんか弾けちゃう感じで、もうライブでもガンガン遊べちゃうみたいな、すんげえ感じのなんかバンドなんです。はい、なあ、はい、まず作品の、そして、4月の25日リリースのミニアルバム、ファーストミニアルバム、無題のドキュメントなんですけど、こちらの聴きどころ、じゃあ翔吾さん。聞きどころ、ダイブの神髄、2012年から2012年ベスト的なやつですね。完全にファーストから神髄がファーストからもう今年のベストアルバム的な。なるほど。上半期ボーダス尽くしちゃったの。もう上半期ベストアルバムボーダス尽くしちゃった尽くしちゃったじゃん。どれもね、全部もう押してますので、全部がリード曲じゃないけど、なるほど、そういうね、個性良さかな、本当に全部シングル曲じゃないか的な、宇宙的な感じの、宇宙的な、そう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 、なるほど、ね、その感じよね。じゃあここをファンの人に聞いてほしいところは、そうですね、上半期最高のアルバムなので、一曲一曲にダイブの神髄が入ってやんない。でも私も一回撮るよ。あれこれね途中レコーディング、レコーディングのエピソードなん。レコーディングね、レコーディングはね、ほんとね、楽しかった。とにかく笑顔も耐えなかったね。耐えなかった来るなそうね、一人裸になる。どう楽しかったしね。えどう楽しかった。なんか俺、なんでかベース弾いてたら、なんでかパンツがズルッとしちゃったりとかね。そう、写真撮られちゃったしね。なるほど。楽しい、楽しかった、楽しかったね、楽しかったね。PV の、PV の、初回版は、PV の DVD がついてまして、 PV の見どころを、じゃあ勝負、俺が、あ、俺が言ったわけ。そうだね。じゃあ僕 PV はですね、とにかく曲の速さみたいな、疾走感がこう感じられるかっこいい PV になってると思うんで、しかも短いというか、こうさらっと見てもう一回見たくないみたいな、うん、注意して見てないとさっと終わっちゃうみたいな、いい感じのヘビローテできるじゃん、ね、そんな感じの、ね、そんな感じになってます。そして、今後の予定ですが、4月の13日、ファーストライブですね。初ライブ新宿ロフトで華麗なる劇場第2回出演が決定します。イエー。ライブとして初めてのライブになるので、ね、ぜひ遊びに来てください、うん、で最後にこれを見てる、方に一人一つずつメッセージを。じゃあちょびからで、お、上半期最高なんでバッチリ聴いてください。そうですね、まあ、とりあえずライブに来てライブ感というのを体感してほしいです。はい、じゃあサトシ、上半期最高のライブが待ってるんで下半期も期待していてください。楽しい。上半期最大の最高のライブを一発目にやりますので、ぜひ期待しててください。お、それではこれからもダイブをよろしくお願いします。以上、ダイブでした。はい、はい、はい。